ねえ、目を開けたままくしゃみできると思う？実はね、ほとんどの人できないんだって。ちょっとやってみて。目を開けたままくしゃみできそう？くしゃみをするときはね、体の反射でどうしても目が閉じちゃうの。守ろうとしてるんだね、目を。できた人いる？